こんにちは。今回は一回も突進をやめずに、このいっぱいのリングをこの手に、このクエストをクリアしていきたいと思います。というわけでやっていこうか。ちょ、これ思ったより前が見にくい。見ていただきたし、このリング実は取るとスタミナが回復するってことでね、調べてみたらいろんな武器でやってる人がいたんだけども、私は昔からこの無限突進ランスというものが好きだった。でこれであれば、これもしかして取れるところも広がっていないかい。このキノコであれば取れるところも広がっていないか。というわけでとりあえずね、これでね、これで最後まで一回も止まらずにクエストを完遂させたいっていう所存です。さあ、そこのけそこのけジャグラスども、この金の、あー、まずいまずい。こういう時は一回調整していく。さあ、オッケー。お前たちでは私を止めることはかなわぬよ。まあ、コース選びがね、これ全く、コースの方をしっかり見てないので、チェックしてないので、どのコースを選べば、リングをこのまま走ったまま取れるかどうかっていうのは全くわかっていません。一歩間違えればスタミナが切れてしまう。スタミナが切れてしまったら、そこで試合終了ということになります。てなわけで、まあ、とりあえず今順調にここ通ってますね。そして、このリングっていうのはね、ランスのために存在するんだなということがね、先ほど判明して、あいつにぶつけられたらおしまい。そこで試合終了のホイッスルが鳴ってしまう。これ、気をつけて、気をつけて、気をつけて、回れ、オッケー、オッケー、オッケー、あーっと、早い、ここでバック、これ止まっちゃダメだからね、バックするときに止まっちゃダメだ。よし、オッケー、ナイス、イノシシにもバレずにうまく取ることができました。そしてあそこの1列を取って、ここの1周も綺麗に取っていきたいところ。まあ、リングに関して言えば1個だけ取ればスタミナは全開するんで、まあ、1個残しておくという手段もあるが、それは男ではない、それは男がやることではないということで、これをゲットして、そしてどこに行く、このまま道沿いに、こちらに向かっていこうか。すでに S の時間に突入しているものの、だがまだ止まることは気配が許さない。何を言っているんでしょうね。止まる気配がないというところ。そしてこの急カーブが難しい。こうして、そして、スタミナはでも全然余裕といったところだが、すでに競争薬の効果は切れてしまっているか。だ、あ、ちょっと待て、ここは微妙なラインでは、このコースはコース選択をミスったのでは。だってここ上に上がっちゃうでしょ。でもここ全然、ここ何もないよね。まずいね、まずいですね。どこにコースを、急遽上のルートを行こうと思っていたんだけども、ここは急遽変更。いつものあそこにある大量リングはゲットできないので、ここを右に曲がって、あっと、結構やばい。ここですね、この社の、おぶろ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 、あー、止まってる、やった。2回目、今回解説に気を取られずに行こうか。そう、ちょっとした壁にぶつかるだけで簡単に止まってしまうので、そうならないようにね、今回ちょっとルートを変えていくか、いや、このルートで行くべきか。しかし、虫ジャンプ、かきり虫ジャンプがないことを考えると、この平らの道をなるべく選んでいきたい。平らの道でなるべくリングをゲットしていきたい所存。ここで左への誘惑に駆られるが、やはりここは右を選んでひよっていこうか。大事なのはミッションの完遂。個人のそんな意気込みなんていうのは二の次ミッションに比べれば、ここで秘技が発動する。こっち普段だったら戻るのに時間がかかるが、ここは一回爆宙返りをするだけで済んでしまうという、この取り直し、これは先ほどよりも効率よくコインが溜まっている予感がする。そしてあそこの円形脱毛症は取っていきたいところだが、円形脱毛症はちょっと取っていきたいところだ。ここね、ここイノシシの危険性はあれど、ここの円形だとあいつが怒っている。イノシシがその牙をこちらに向けようとしている。だがここきれいに取っていこう。ここ非常にきれいに取れる。あっ、邪魔された、岩に。オッケー。これカメラのカメラワークとかで
ちょっと変わるんだね。あの回れる角度がね、綺麗に回れる時とそうじゃない時がある。新しい発見を見させてくれるソニックザキノコ、ソニックザキノコだ。これとここ綺麗に撮ってって、これなんだ、綺麗に回れない時と回れる時のね差が分かんない。ほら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 、正面向けてないと、ほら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 、正面向けてないと曲がりが甘くなるんだこれ。なるほどね。でそして下に行こう、ここで下に行こう。さっきは川の方に行っちゃったから、ここに下に行って、と曲がり方を覚えたこのイカレタコステッキ、イカレタコステッキに敵はいないか。ここだな、ここをこうきちんと曲がって登れる。オッケー。そしてここからが難関、ここからが難関だ。道もよくわからない。果たしてリング取れるか。あ、リング、これリングコースになったか。リングコース、あー、右に、右か。ちょっと待って、いけいけいけ、あー、まずいまずいまずい、行き止まり、あー、まずいまずい、あー、止まれ、ちょっと待って、これまずいまずい、まずいんじゃない。スタミナが、コースエンジ、まずいっすよ、まずいっすよ、スタミナまずいっすよ。届くか、お前たち邪魔をするんじゃない、邪魔をするんじゃない。こっちにコイン、リング、あった、リングありましたよ。あと50枚。で、こっち行ける、こっちにもある。これをもらって、あそこの一周をもらって、そしてどうする？そして、これカメラ気をつけて、あ、ダメ、正面向けて、大丈夫、コインがあればスタミナは回復できるから、気をつけて、ちゃんと曲がる、あそこの段差は怪しい気がする。で、ここでうまく曲がって、コインありました。オッケー。そしてあそこに、また社の中にリベンジをかましていきたいスタイル。あそこのここに入って、残り少ないスタミナでどこまでやれるか、いけるか。おー、ちょっと待って、難しい、あと13枚だったのに。いや、ぜひとも、あ、こんなとこにあったんだな。これ、あの、暇な人は挑戦してみてください。割とね、すげえ簡単に見えて、そこそこ難しいんでね。いやー、このルートだったな。このルートな。ジャンプ、あれ、ジャンプあったっけ、これ。ダッシュ中のジャンプはないか。いや、ちょっとここに枚数は少ないけどね。でもまあこのルートだったら1枚取ればな、スタミナ回復するからな。惜しかったばい。もうこのクエストもう何十回やってんだろうな。それでは TU。